はい、ヒロです。よろしくお願いいたします。今日はですね、フュージョンっぽいフレーズについてちょっとだけお話ししたいかなと思います。最後までよろしくお願いいたします。このチャンネルはですね、アドリブに関する知識を楽しく学んでいただけるチャンネルとしてやっているんですけども、最近はいろんな、フレーズをピックアップしたりもやっておりますが、基本的にはそんなチャンネルになっています。今日はですね、フュージョンをちょっと学んでいきたいかなと思っております。最後までよろしくお願いいたします。チャンネル登録のほどもよろしくお願いいたします。はい、では今日はちょっとワンフレーズだけご紹介したいなと思っています。はい、2-5 フレーズというのはご存知でしょうか。ジャズのコード進行においてですね、2-5、例えばキーが C だった場合、 C が1として2が D、 5が G ですね。2度マイナー、2マイナー7と5度7のところで、フレージングがたくさんできるということで、2-5内ですごくいろんなフレーズ、いろんなスケールが使えるんですけども、そこでのフレーズがすごくサウンドがジャズだなということで、2-5フレーズっていうのはかなりジャズとかをやられる方にとっては大事なフレーズになっていると思います。でそんな2-5フレーズの2ですね、C なので C だったとしたら Dm7、 Dm7 上で使えるフレーズで、ちょっとオープニングに弾いてみました。はい、というフレーズです。なんか歌い方がちょっとジャズっぽく感じるかなと思うんですけど、でどういうところがそのジャズっぽく感じる、フュージョンっぽく感じるかというと、まずはやっぱ経過音でクロマチックっていうのはまず一つ大事なところかなと思います。クロマチックって何かっていうと半音階ですね。C メジャースケール、普通にスケールを弾くと、今12フレットから弾いたんですけど、12からスケールをなぞると12、18みたいな感じになるんですけど、これに経過音を入れます。今11を入れました。9、10と8の間に9入れてもいいですね。経過音を入れると、そのスケールをただドレミファソラシドミレドってなぞってるだけよりも、要は少しアウトする感じがあるんで、ちょっとジャズっぽくなるかなと思います。だからちょっとジャズっぽくする、フュージョンっぽくするポイント第一つ目として、クロマチックがあるかなと思います。その2としてですね、今ちょっとこのフレーズ内でやりましたけども、挟み込む、パッドメッセニーのフレーズの紹介でも挟み込むって言ってましたけど、挟み込むって何かっていうと、ここではですね、ちょっとこのじゃあミの音を狙ってる、そこに音を持っていきたいとして、例えばですが、スケールをそのまま下がってくる、最終的にここに狙ってスケールを下がってくる、例えばスケールを上がってくる、こんな感じの雰囲気になります。これでよかったらこれでいいんです。なんか爽やかな、こう歪ませてなんかソロにしたいな、これいいなっていう風になると思いますし、じゃあそれにちょっとジャズっぽくしたい、じゃあ経過音じゃあ挟んでみようか、みたいな感じなんですね。みたいな。ミに狙っていろんな生き方があります。メジャースケールをそのまま使う、景観を入れる。ポイント1でもあった景観を入れる。で、その挟み込むっていうのは何かっていうと、例えばこのミの音を狙った時に、その前後、要は半音高い音、スケールの前後からその音を狙うと。で今はスケールの音の1個上、1個下から狙いましたけど、半音にするとなんかよりこう、違うサウンドになりますね。じゃあスケールを上がり下がりして最後そこを狙う、なんかだんだんちょっとジャズっぽくなってきたぞみたいな感じになると思います。はい、という感じになると思います。
さあ、でそういうフレーズを今日はご紹介したかったんです。まあ、例としてこのフレーズを弾きましたけども、というふうにポイントはいろいろありましてですね、まあそんなことだったりとか、これよりもいろんなたくさんのフレーズを紹介しているのがノートでのレッスンになります。オンラインレッスンではありますが、オンラインでリアルタイムでレッスンするのではなくて、まあ、僕が思っていることとか僕が勉強していることを楽譜やら解説動画やら模範演奏やらバッキングトラックやらを含めてレッスンをしているのがノートでの動画になります。ノートでの定期的なそのレッスンについてはいつも概要欄の方に貼っていますけども、そちらでレッスンというのは毎月テーマを変えてやっておりますので、ぜひ気になった方はそちらをチェックしてみてください。今月はちなみにフュージョンというのをやっております。かなり、濃い内容で、しかもどちらかというと中上級者向けにはなっていますが、僕がそのいろんなところに行って出向けない分、いろんなレッスンとかいろんなことをしてて、そのいろんなところには行けない分、こう動画だったらいろんな方にお伝えできるようになっていますので、僕のことを気になってたりとか、フュージョン的なプレイ、僕のスタイルみたいなのを勉強したかったりとか、ジャズ、フュージョン、ロック、いろんなところを学びたいっていう方にはかなり面白い内容になっていると思いますので、ぜひチェックしてみてください。今日はフュージョンのフレーズを学びながら、ちょっとノートのご紹介をしたかったという動画でございます。またどんどん面白い動画を上げていこうと思います。楽しくギター弾いてください。それではまた。